か、かっけえ。めちゃめちゃかっけえわ。祭り2夜連続ということでね、昨日の動画が、細島のお祭り、そして今日の動画が、延岡市の祭りです。祭り行き過ぎということでね、あのね、皆さん的には、まあ、2日連続みたいなところがあるかもしれませんけど、俺今日祭り2つはしごしてっからね。あんまりないよ、各地の祭りはしごするやつ。褒めてくれ。もうどんだけ活動するのっていうぐらい活動してることを皆さん本当に分かってほしい。ということでね、あの会場からはちょっと離れたとこからお送りしますけども、ちょっともうちょっと歩きますので、祭り会場までもう少々お待ちください。ああ、もうすでに太鼓の音が聞こえるな。なんかね、結構ね、まあ、やっぱ延岡市出身、在住ということで、来ないんですかっていうことを、インスタの DM とか、あの動画のコメントとか、めっちゃ来てたんですよ。いや、行きませんと思って。イベントことは大体行きませんと思って。俺が今まで、ね、そういう延岡のイベントごと行かなかったことありますか？ないよねっていうことでね。いやー、心配なのは人酔い。マジで苦手なんだよ、人混みが。大丈夫かなって思うんですけど。人酔いする。いや、マジで、ちょっと気持ち悪くなってきた。祭りって楽しむもんなの？体調悪くなってどうすんの？人が多いとこ抜けた。はぁ、気持ち悪い。体調悪くなる。もうそこら辺ね、どうにか克服しつつ歩き回ろう。まあね。昨日の動画とは、まあ、一味違う動画を、お送りできるんじゃないかなと思いますよ。あまり喋りすぎてもね、編集がめんどくさくなるだけなんで、ちょっと会場までちょっと黙ります。うわぁ、人多っ！めっちゃ嫌だわ。人多いって。嫌だわ。みんなも嫌だね。こんな祭りに、対して嫌だって言いながら望みに行ってるやつ見るの。うわぁ、疲れた人たち野口記念館でも休んじゃってんじゃん。わからんでもないけどね、祭りって疲れるよね。うわぁ、年取ったなぁ、テンション上がるってならない。パンパンの人、めちゃめちゃ人、こんなおらんからね、普段こんなに人おらん、ね、そこに市役所があるんですけど、そこの市役所に用事がある人だけよ、ここら辺通ってるのなんで。あー、すげえ太鼓とかやってるわ。太鼓見るか。かっこよかったです。すごくかっこよかったです。動画配信してますよね。あ、はい、 YouTuber。 はい、ありがとうございます。見てます。ありがとうございます。これからも、はい、お願いします。楽しんで。延岡かな。延岡です。あ、はい、ありがとうございます。ありがたいですね。ように毎回あの謙遜しちゃってやらないですけど、何人に声かけられる的な企画ね、何回やっていいんじゃねえかって思って結局やってねえんだっていう話ですよね。絶対やらねえけどね。調子に乗ってると思われる。調子に乗っていい知名度じゃねえのに。歩行者天国っす。道路の真ん中歩いてます今。あんまなかなかこういうことないからね。年に一回ですよ、道路の真ん中歩けるっつうのは。素晴らしいですね。大疾走してやろうかな。人にぶつかるわ。やめとこう。ただでさえ人にぶつかりそうなんだよ。今まで2回ぐらい動画できてるんですけど、いつも夜の方だったのね。今夕方なんですけど、夕方が夕方で結構、なんか雰囲気が違いますね。うわぁ、一人なの寂しい。どこ見渡しても、カップル、友達、家族。はぁ、俺一人。一人で来てるやつさすがにいねえだろうかな。ほんとね、動画伸びなきゃ割に合わねえ。寂しさを押し殺して一人でやってきてるのに。この祭りではね、バンバ踊りっていうね、あの盆踊りを道路ブワーって並んでみんなで踊るんですよ。一瞬だけギネスに乗ったやつね。マジで一瞬、マジ何ヶ月かとかだけギネスに乗ったやつね。懐かしいです。ほら、こんな人いんの。人いすぎなの。やばいね、マジあっちや。はい、京介さんすか。あ、京介です。キラパーです。おお、え、マジマジお疲れです。この時またすいません、写真撮ってください。はい、ちょっと待って、一回もう置くわ。ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。
じゃあ楽しんで。はい、どうも。ありがたいですね。すごいありがたいですけど、去年なんかあの人しっちょるぐらいだったんですけど、今年すごいですね。歩くたびにっていう感じですね。ありがたいです。ちょっとね、自信つくわ。承認欲求を満たしに来てます。ありがとう。お、みこしやってる。みこし、みこしは取れたかでしょう。いいな、かっけえ。めちゃめちゃかっけえわ。いいですね、熟成肉とかありますね。ホルモン焼きが、ホルモン焼き並びすぎじゃね。ホルモン焼きそばがめちゃめちゃ並んでます。これマジでわかんないんだけど、いるかな。追加ゲームのクッション、俺が大好きな箸巻きがあります。今日は買いませんけど、一旦撮影を完璧にしてから買うもんは買いたい。ね、もうこの撮影だけでだいぶ疲れるんですよ。普段の歩く動画とは全然違うベクトルの疲れが出てくる。人混みで避け方がわからん、人のっていうくらい人がいる。普段こんなおらん。え、みんな普段引きこもりなっていうくらい人いるんですよね。あまりにも人がいすぎる。なんか出店こういうのがありますねってやろうと思ったけど、出店のコーナーがマジで歩けねえ。どうしよう。ちょっとでも広いところを歩いてるからね今。祭りの目がここにあるらしいです。タイヤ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 人の祭りですか。ドラゴンボールの話かもしれない。すごい、今何かが始まったようです。うわ、この通りを行くべきではなかったかもしれない。歩けない。人が多すぎて通れない。さすがにモザイクだけどね。あのモザイクでも伝わるぐらい人が多いんです。マジやばいよ。マジ暑い。暑すぎ。今日もう暗くなってきたからサングラス外そう。暑すぎる。もうバカ汗かいてんだけど。やばい、バカみたいな汗かいた。めっちゃ目に入っていてえし。やばない、これもう本当に人多すぎ。ちょっとなんかリポートとかそういう動画撮れない、人多すぎて。やばいんだけど。やばい、マジで。うぅ、大きい音とかマジでびっくりするからやめてほしい。車とかありますね。なんの？かっけえな。普通にかっこいいですね。これが宮崎県延岡市の祭りです。ものすごいです。外カメで映してもいいものならめちゃめちゃ映したいけども、今時どうこううるさい人いっぱいいるからなかなか映せないですけども、なんかね、どうにかこの動画で伝わればなと思います。ほぼ俺しか映せてないからあんまり伝わらないかもしれないけど、これでも精一杯頑張ってる方です。伝えようと。ご時世のせいです、これは全て。さあ、そろそろメインイベントですかね。この祭りのメインイベントみたいな感じですよね。ガンバ踊りが今からあるそうなので、とりあえずそれを動画に収めたらそろそろ帰ろうかなと思います。あのね、データ容量がパンパンになった。やばい。とりあえずバンバン撮って帰りましょう。なんか今練習してるの見てたんですけど、どうやらバンバ踊りじゃねえな、これ。あ、この音楽聞いたことないもん、だって。あ、めっちゃ知らねえ。何これ、これ何。やべえ、めっちゃ知らんわ。
ということで、本日の動画いかがだったでしょうか。ああ、今日疲れた。別に何もしてないですけどね、宮崎県延岡市の活気が伝わって良かったんじゃないでしょうか。ということで、今年来れなかった人もね、ぜひ来年来てみてはいかがでしょうか。ということで、また次の動画でお会いしましょう。急にマイクが切れたのでアフレコでエンディングを撮りました。